今君は自分で言っただろう。嘘だ。そんなものは信じない。君は今の私の言葉は嘘だというのに。その時の私の言葉は嘘ではないというのか。無理もない。同情しよう。この世界には最初から真実も嘘もない。あるのはただ厳然たる事実のみ。にもかかわらず、この世界に存在する全てのものは自らに都合のいい事実だけを真実と誤認して生きる。そうするより他に生きる術を持たないからだ。だが世界の大半を占める力なき者にとって自らを肯定するに不都合な事実こそがことごとく真実なのだ。君は事実の全てを知っているのか。